はい、隣のサイトはどんなだろう。なんと20サイト目です。記念すべき20は記念すべき20サイト目なんとなんとのスペシャルゲストの方にスペシャルゲスト来ていただいております。びっくりしますよ。じゃあ早速お邪魔します。一斉さんです。あ、どうもよろしくお願いします。プロカメラマンの一斉さんです。ありがとうございます。もうパパさんがね、もう昔からツイッターとかインスタの方で、そうなんですよ、追いかけ続けたらやっと出会えたっていうそう、第1回宴で初めてお話しさせていただいて、そのいつも静止画で見てるサイトを今回動画でお送りしたいと思います。ありがとうございます、ね、よろしくお願いします。一斉さんがどういう人かっていうのがちょっといろいろ掘り下げていけたらいいみんな気になってると思うんでねキャンプ初めて何年ですか。でももうキャンプっぽいことだったら多分もう7年とか、おお、そうです、8年とかになるかもしれません。へえ、なんかもともとそのコーヒーを沸かしに山に行くっていうのが好きで、津山の、岡山に津山ってとこがあって、はいはい、なんかこうずっと入っていくと携帯の電波がこう入らなくなるところがあるんですけど、なんかそこでこうカブトムシとかあんなのを探すためにうろちょろしてたら、おじさんが来て、なんかもう好きにしたらええからみたいな感じに言われて、じゃあ今度コーヒー沸かしに行こうよみたいななったのが結構きっかけ で、家にキャンプ道具がなんかもともとあって、アポレーターみたいなのとか、キャプテンサクラコールマンのもう20年選手のギアは家族でもともとキャンプとか行ってたんで、あしたからそれをこう引っ張り出して山にコーヒー沸かしに行ったのがきっかけで、そこに今友達とかを連れて行くようになって、はいはい、っていう、もうバリバリのキャンパーじゃないですか。そうなんでしょう。バリバリやんね。大体あのコロナきっかけで始めたりとかが最近多いんで。まあでも僕もあの、この見せるギアじゃないんですけど、もうインスタグラムとかでこう発信とかをしたのは割と最近なんで、ここ3年ぐらい今インスタグラムやってて、もうそれは。コロナきっかけで友達がキャンプにハマったのがきっかけで、はいはい、見せるキャンプをしてみようかなっていう感じだった。その点においては僕も、まあコロナキャンプインスタグラムって感じなんかなってなるほどインスタに関しては、野営に近いキャンプをずっとやってたので。ああ、そうなんですね。はい、ね、いつも静止画で見させていただいてるそのキャンプのサイトのレイアウトっていうのは、はい、やっぱりその静止画のために考えていつも並べてるというか。そうですね、サイトは結構鋭い質問なんですけど、はい、その通りでございまして、はいはい、でもまあ基本的には、そのレイアウト的にも理にかなってて、でまあ、バランス的にこっちにあるよりこっちの方がいいかなみたいなものを、はいはい、ちょっとこうその都度その都度で変えたりとかっていうレイアウトになるので、確かにそのカメラ位置が決まらないと正しい見せ方みたいなのは基本的には組めないみたいな。それはまあある意味静止画よりっちゃ静止画よりだなっていう。今日もね、こっそり見させてもらっとったんですけど、ちょっと離れて一回見て並べ替えるみたいな行動がたまに見られて、恥ずかしいやっぱり考えてちゃんとレイアウトしてんねやなと思って。考えてる風に見せるっていうのは私ちょっと知ってくるそうなのいやでも、ええ、いやすごいなんか映えてるというか、本当はちょっともう15度ぐらい角度をこっちに向けたかった。はいはいはい、本当は、なんですけどちょっとずれちゃった。遅刻したんで結構焦って角度を15度間違えましてこの向きに今日はなりました、いやでも十分なんかバランスがめっちゃいいよな。バランスがほんまにバランスがすごいよな。それってなんかコツみたいなものってあるんですかね。ポイントありますね。まあ基本的には色と高さ、
ギアの高さと色ですね。これがやっぱ結構ミソになってくるんじゃないかなっていうようなところで、僕は割と後継色で揃えがちなんですよね。ちょっとアースカラーというか、そうですね、はいはい、どっちかというとそうですね。あんまりこう、の、うん、はい、人工物感がない雰囲気をなんとなく狙っちゃいるんですけど、あ、なるほど、まあ、キャンプって人工物だけで成り立っているんでそこをこうどうやって馴染ませるかみたいなのが割と永遠の課題なんかな。なるほど、はい、すごい。でもよく見たら全体的に高さが揃ってる気がする。なんかテーブルといい、あのコットの高さといい、すごいバランスが、ありがとうございます。いいなぁ、そう言われてみたら。やっぱりでもヒントがないとそこって分かりにくいよな。どうやったら、うちらなんかもうバラバラやからいや、そうなんもうバラバラなのよ。まとまってらっしゃると思うんですけど、色だけまとまってる。十分だ。色ってのは結構多分大事で、だからその高さが揃ってても色がバラバラやったら結構バラバラにそれだけで見えたりするんで、何かこうテーマじゃないけどキーになるものを決めて、これに合うもの合うもの合うものをやっていけば大きく外れることはそこまでない気はします。これはめちゃくちゃ参考になる話じゃないですか。うん、めっちゃ参考になるんですか。うん、しかもワンポールでね、こんだけこう整った空間っていうのは難しい。なかなか難しいですよね。難しい。難しいです。すごい。このテントのバランスというか、ワンポールで、なんかワンポールじゃないっぽい見せ方というか、すごいなと思った。で、ギアもね、一個一個、やっぱり理由があって持ってはるから、それもちょっと見ていきたいな。お話聞いていきましょう。ね。まず一つね、気になったのがこの木の脚立にウォータージャグを置いてはるんですけど、すごい斬新やなと思って。ああ木の脚立にウォータージャグ。でこの木の脚立、なんとすごいレア商品なんですよね。ミシガンラダーっていう脚立になってまして、はいはい、なんとも潰れちゃった。この前作ってたんです。この前なんですか。もう多分1年ぐらい、はい、なんか最近潰れちゃって、はい、そこから一気にこうバンと羽が今張り上がってる、張り上がってるブランドの形です。え、キャンパーさんが結構使ってはるんですかね。僕はね、あんまり見たことがなくて。そうですよね。普通にあの撮影用の脚立で欲しかったんですけど、うん、キャンプでも使えそうな気がして、めっちゃいいですよね。導入してみたという。はい、来るんじゃないですか、これ。キャタツジャグ。キャタツジャグはもうこれ。キャンパー。キャタツキャンパー。もう全部キャタツで揃えていく。どんな高さのキャタツでいけちゃうかもしれないね。なんとなくね、拡張性結構あるなって思ってて。はいはい。なんかまあ、こういうステップがついてるから、はい、まあ、板渡すとか、何かね、ローテーブルに半分かけて半分こっち板渡すとかってやれば、なんかキャタツのレイアウトとかは、ちょっと組めそうな予感はなんとなくしてるんですけど。なるほど、はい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 。いいのか悪いのかまた別問題。研究の余地はあるかな。確かに新しいですよね、キャタツ。キャンプでキャタツ、ね、上のもの取るのにキャタツ出してる人が見たことあるけど、実際にこのサイトで使ってるっていうのは初めて見ましたね。やこれは皆さん参考になったでしょう。どうや自慢の一品でございます。自慢の一品ですよね、これは。で、でその隣ね、このアルミコンテナのカスタム。これね、3年前からやってはるっていうことで。そうですね。もうすぐそのままホームセンター行ってドリルで、すぐもう有効ボードつけてピッチ測って。え、じゃあもうもともとそれのためにやるって言ってなかったみたいな。穴開けたくて買った。穴開けたくて。これがしたくて。はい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 。何のために？見た目です。あ、でもターゲットとかっていうコンテナが、はい、なんか
その折りたたみのアルミコンテナが存在してるんですけど、貨物とかに使う。ああ、はい。それがこう渡し着みたいなのがしてあって結構かっこよかったんですよ。有効報道のカスタムみたいなのは、まあ、なんかできるっていうのは知ってたんで、せっかくなら意味あるものにしようと思って、まあ、挟み込む形で着させてもらってるっていう感じですね。じゃあ自分でもいいとかも選んで。あ、そうです。なんか一番色がビンテージバッグが染み込みやすそうな色を選んで、まあ、ぼちぼちボロボロになってくれたらかっこいいかなっていう感じで、柔らかめの気にしてるんですけど、買ってよかったなっていう。一番使ってるギアかもしれない。すごい。私最近このアルミコンテナのカスタムにちょっと興味が湧いていて、コンテナをまず買ったんですけど、何にも変わってない。そこに見えますよね。そう何にも変わってない。あれはダルトンですかね。そう、あっちはダルトンで、あっちの奥がデルタ、黒いやつがデルタなんですね。はい、そう、デルタの方をちょっとカスタムしたいなと思って買ったけど、全然何も穴開けてもらって穴をまず、はい、まずは、ね、金をつけるなんかこの、この辺とかも、自作で、はいはい、これはなんか自分で作ったんですけど、とのバランスのためにちょっと皮裏を表に折って皮表でちょっと締めるみたいな感じの質感、色は一番質感として見えるんですけど、はいはい、そうそう、かわいい。今サビがいい感じ。あ、サビできましたね。一気に感じです。似た海に持ってきた方がいいです。一気にサビに、クレンザーとかでこうヴィンテージ加工する人がいるんですけど、海に持ってったら一発なんで、ぜひ海へ。海水、はい、もう潮風で一発。潮風で、なるほど。いや、かっこいいな。結果オーライ。いい感じに見越して、ボロボロになるの見越してっていう感じで。めっちゃいいな、やっぱり。でも3年前からやってみてすごない。恥ずかしいすごいわ。その若さで3年前からね、目をつけてるっていうのは。そうですね、今まだある人に出てて25なんで、26の年ですよ。ゲー吐きそうなんで。じゃあ私もお母さんのあれやで、年代やで。お母さんいくつですか？ここで親の年齢暴露するっていうクソ息子を発動しそうなんですけど、60、もうすぐ60ですね。あ、そうなんですか。はい、あ、じゃあ、まあ、まだいけるかな。とんでもない息子を産んでしまった。いやいやいや、なんでですか。同情してるんですけど。素晴らしい息子ですよ。はい、で、キャンプもそうですけど、カメラマンになるっていうのはきっかけがあったんですか？写真は結構昔から好きで、なんか中学校の時に、ひいおじいちゃんが死んだ時にこうもらった遺品のカメラがなんか遊べんかなって思ったのが多分きっかけ、覚えてる限りがきっかけで、でもう通学路とかでずっとこう学校帰りとか写真を撮るみたいな感じの趣味があって、こんな学生さんあって、で僕なんかその学校が専門学校でデザインをやってたんです。グラフィックデザイン。デザインって結構写真を大きく扱うようなものとかあったんで、この写真が自分で撮れたらデザイン楽しいのになと思って、写真そこからまた再発してやってて、はいはいはい、で就職するときにデザイナーじゃなくて、映像も興味があって、映像の方の映画制作会社の方ばっかり受けてて内定は出たんですけど、岡山でちょっと最後に写真アタックしてみようかなと思って、受けた広告か写真広告カメラマンの、まあ、スタジオなんですけど、そこが内定が出ちゃったんで、そこに行くか。そっちを撮ったんですね。そうです。なんか東京で働くのチキだけど、ね、結果的には楽しい、まあ、大成功かなって。ああ、良かったですね。写真が好きになったんだなって。すごい、すごいな、若いのにその自分の好きなことをこう選ぶっていうのはすごい。好きが仕事になるのはすごい。うん、ほんまにすごいと思う。僕の場合好きだから仕事になってるんかなっていうところかもしれない。やっぱ継続、持続ができるから仕事になると思います。そうですよね。好きだから継続できるのかなみたいな、やんわり最近思ってます。いや、もうそれは絶対ですわ。絶対。いや、しっかりしてる。いや、
いや、ほんますごいわ。尊敬するな。ほんまにも。尊敬でしかない。恥ずかしい、恥ずかしい。いや、憧れるわ、そんな。私もそんな子供になりたかった。でもすごい。さすが。やっぱ写真に現れてんもん、好きが。の、そう思え。好きなものしかやってないかもしれない。好きだからあんだけいい写真が撮れんねやで。そういう余談も入れつつ、次いいですか。